こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はイポレイモミを取り上げたいと思います。レイモミっていうのは真珠の霊、真珠の霊のような愛しい人って感じなんですけども、ケアリー・レイシェルの曲なんですね。ストーリー展開がとにかく楽しくて、とっても興味をそそられるメレなんですけれども、早速1番の歌詞から見てみたいと思います。アフェアオエカイポレイモミラー、ねえねえ聞いてよ、あなたに対して呼びかけてるんですね。カイポレイモミ、レイモミ、真珠の霊のようなあなたよと、きっと美しい誰かだったんですね。そしてうめうめノーベオイカポウリラー、深い暗闇の中で一層魅力的に輝いているね、そんな風に訳してみたんですが、うめうめノーベオ、ここが魅力的にノーベオ輝いていると。イカポウリウリラーと、ポウリウリっていうのが暗闇なんですけれども、暗闇の中で2人なんかこうどうも過ごしてたみたいなんですね。では2番の歌詞を見てみたいと思います。まず私の訳をご紹介したいと思うんですけれども、さあこっちを向いてキスしようよ、でも急がないでね、せっかくのいい雰囲気が台無しになっちゃうからね、こんな風に訳してみたんですが、フリマイオエ、あなたに対して、で始まってる命令文ですね。フリマイ、こっちを向いてと呼びかけてるんですけれども、こっちを向いて、そしてですね、そしてフニカイフラーと、カイフっていうのは花なんですけれども、フニが花と花をひっつけてもする挨拶、ハワイの古来の挨拶の仕方をホニって言うんですけれども、ホニカイフ、鼻で挨拶するっていうだけでなくて、キスしようっていうような意味で使われたりもします。そしてマイプーラレナエウナロアウアネイラーと、ここのところがマイ、これが何々しないでねという否定の命令文を作る時の言葉です。そしてプーラレっていうのが急ぐ、急がないでねと、だけな絵がだけどですね、こっちに来てって言ってるんですけど、だけど急がないでねと。でこの「お」が何々しないようにっていう意味合いがあって、なるが消えるです。あはね、いいがすぐにです。なのですぐに消えないようにと、何が消えないようにとはここで言ってないんですけれども、私はいい雰囲気があって感じかなと、相手に誘いかけながらなんかこうじらしてるような、そんな感じかなと思います。この後ですね、なんかベッドの上でなんかこうガタガタ動き回ってるような歌詞があったりとかで、最後は「大きな音立てないでね」と「鳥が目を覚ましちゃうからね」みたいな、もしかしたら鳥ではなくって人かもしれない、隣の部屋の人とかですね、なんか起こしちゃわないようにねみたいな、夜なのでなんかそんなことを思わせる歌詞が続くんですけれども、今日は一部分だけハワイ語を見てみたんですが、ズーム講座の方では全体を通してハワイ語をたどってみて、ストーリーがどうなってるのか、いろいろ想像を膨らませながら楽しんでみたいなと思ってます。よかったらそちらの方も受けていただけたら嬉しいです。メディアを読むためのハワイ語ミニ講座、終わります。